から生まれてく認めたくないこの姿がさらにせ生き方罪人かわからないのが痛みの意味なのに治療は難しい難病は宣告残酷でだから話して心から僕は空中分解始めるわけさ空に舞い散る電話なりふり構わず渡り出す影に隠れた死は気を使って去って散りばめてく愛した傷は誰にも愛されることなく僕が嫌いな心が何事って今日も笑いかけてく